日本維新の会の片山虎之助です。私は我が党を代表して安倍総理に質問いたします。まずこの度の草津白根山の噴火により訓練中に亡くなられた自衛官に謹んで哀悼の意を表しますとともに、被害に遭われた皆様に対し心よりお見舞いを申し上げます。また身を挺して救助捜索活動に当たられる消防、警察をはじめとする関係の皆様に敬意と感謝を捧げます。安倍総理が政権に復帰して昨年末で5年を経過し、在職日数は戦後で3位、歴代では5位、今年9月の自民党総裁選を乗り越えれば歴代1位、憲政史上最長の政権となる状況も見えてきました。主要7カ国 G7 のトップのうち、安倍総理はドイツのメルケル首相に次いで2番目に長く、他はおよそ2年以下です。首相はこの5年間地球儀を俯瞰しつつ世界中を駆け巡り首脳外交を展開、多くの実績を上げてきたことを評価します。また内政については世界の好景気を背景にアベノミクス効果を生かし戦後最長の景気拡大をうかがう勢いですが、一方で賃金や個人消費が伸び悩み、景気回復に力強さがなく国民の実感が乏しいという指摘が多いのも事実です。総理は特別国会の答弁で、次の時代を切り開くための政策の実行が政治の使命と言われました。今後さらなる長期政権を目指されるならば、何を成し遂げたいのか、次の目標は何なのかを明確に国民に示していただきたい。総理いかがですか。また参戦されればそれ以上はなく、後継者の議論が必ず出てきます。後継者につきご所見があればお伺いします。一方で長期政権であるがゆえのおごり、緩みたるみが出、盛りかけ問題はその最たるものだと言われています。一時低下した内閣支持率も回復、5割前後を維持しているものの一頃の勢いは感じられません。長期ゆえの空きは当然出ますし、民意の移ろいやすさは昨年の都議選衆院選を通じても十分に証明されました。長期政権に対する負のイメージをどのように払拭されるおつもりか、併せてお伺いします。次に国会運営についてです。昨年は衆院選もあって、国会の実質会期が短かった上、日程闘争やパフォーマンスにエネルギーが割かれ、肝心の政策論議がおろそかにされた気がします。今の国会は、国権の最高機関としての権威も乏しく、唯一の立法機関としての役割も不十分です。したがって国会改革は急務で、次の提案をいたします。第一に、強行採決と審議拒否はしないことの与野党間での原則の確立。2つ、国会が閣法の追認期間から脱却するため、議員立法審議のルール化。3つ、与党の事前審査を考慮した上で、議席数を基本とする質問時間の公平な配分。4つ、各省庁の超過勤務の最大の原因である質問通告の遅れの解消。5つ、予算委員審議との調整を図った上で、党首討論の抜本的な見直し。これらについて、総理は衆参で単独過半数を持つ自民党総裁としてどう考えか、答弁を求めます。今年は明治維新からちょうど150年目にあたります。維新とは百事一新、すべてが改まって新しくなることですが、この節目の年に改めて維新改革、我々はグレートリセットと呼んでおりますが、その原点に立ち返り、その実現に邁進する決意です。維新改革の革新は、身を切る改革徹底行革と、地方分権統治機構改革ですが、そのうちの国会議員の身を切る改革については、すでに議員立法でいくつかの提案をしてきました。しかし、他党の同意が得られませんので、一昨年から我が党だけで自主的に実行しております。主なものは、第一に、議員歳費の約2ヶ月分、1人月18万円を供出して、被災地等を支援する。2つ、企業団体献金は受け取らない。3つ、
議員へ支給される文書通信交通滞在費、1人100万円の使途を公開する。4つ、投資部への給の税額還付は受けない等です。改めて伺いますが、総理、一国会議員としてこれに賛同されませんか。また我が党は東京圏一極集中を目指す大きな柱と、一極集中是正を目指す大きな柱として大阪と構想を推進しています。再度の住民投票への対応を含め、その実現に全力で取り組みます。あるべき地方自治の形を中央政府でなくて地方住民自らが決める、そういう新しい潮流を作っていきたいと考えておりますが、総理のご感想があればお聞かせください。憲法改正は、我が党は国民主権、基本的人権の尊重、平和主義など現行憲法の優れた点を守っていくのは当然として、一方で憲法制定当時に想定していなかった諸々の問題が起こり、それを是正する必要のある、いわゆる憲法事実が生じた場合は、憲法改正を国民の同意を得て行うべきだという立場です。その立場から我が党は一昨年3月に憲法改正原案をまとめ、条文まで発表しました。第一、国民の権利を受ける、国民の教育を受ける権利に関し、経済的理由によってその機会を奪われない旨を明確にし、教育の機会均等を実現する教育無償化、東京圏一極集中を打破し、真の地方分権を実現するため、地域立法権や課税自主権等を拡充する国と地方の統治機構改革、3つ、第3、安全保障上の重要法案等の合憲性を的確に判断する憲法裁判所の設置の3点です。自民党が検討中の第9条改正についても、現在、平和安全法制との関連も含め、真摯に意見集約を図っております。これらについて総理のご意見をお伺いします。現憲法は制定過程で国民投票が行われなかったことが最大の欠陥です。今回国民投票が行われれば、日本史上初めて憲法に対し国民が主権を行使したことになります。70年以上も国民の主権を行使する機会を奪ってきたことは、私は国会の怠慢だと思いますが、総理いかがですか。我が党は現憲法に規定されている義務教育の無償化を拡大し、義務教育の義務を取って教育全体の無償化を憲法に書き込み、これを政権交代や財政状況に左右されない国是としたいと考えています。しかしながら、これは教育すべてを直ちにということではなく、特に高等教育機関については慎重に進め、質の確保や向上、再編や統廃合が促進されなければなりませんし、バウチャー制度の導入も検討されるべきです。総理のご答弁を伺います。総理は憲法改正を公約に掲げて衆院選を戦われましたが、時期にはこだわらないとも発言されています。しかし、年初の記者会見では、今年こそ憲法のあるべき姿を提示と述べられました。時期にこだわらないとしても、目安がある方が議論が進みます。最大会派の自民党総裁として、目安をいかにお考えですか。次に外交安全保障についてお伺いします。韓国は中国と接近し、また平昌五輪を足がかりに北朝鮮との対話も始めました。日米政府は南北対話、五輪での協力に限定されると見て静観し、ただし圧力路線が分断されることは警戒しています。北朝鮮にとっては今回も単なる時間稼ぎをするためという冷めた見方もあります。ムン韓国大統領は平成27年の日韓合意が最終的かつ不可逆的な解決としたにもかかわらず、慰安婦合意は受け入れられないとして、日本にさらなる自主的対応を求めました。一方で日韓関係全般については、本当の友人になることを望むと呼びかけ、歴史問題と安全保障や経済などとの協力を分離する、ツートラック外交の継続を述べています。一連の韓国の動きをどう評価されますか。平昌五輪で日韓首脳会談が開かれるならば、慰安婦問題での合意の履行を迫るべきです。いかがですか。
慰安婦像は昨年サンフランシスコに寄贈されたのをはじめ、フィリピンやオーストラリアなど世界各地で建てられています。史実に基づかない碑文や慰安婦像が世界中に建てられていくことに対しどう対処されるのかお伺いします。次に北朝鮮問題についてです。日本全土は弾道ミサイルノドンの射程内にあり、日本国民は強い不安を感じています。日本は矛でなくて盾としても、日本独自の防衛努力は必須です。総理はかつて防衛予算については GDP の 1% 枠にこだわらないと答弁されましたが、北朝鮮のミサイル関連については防衛大綱、中規模改定などを待たずに積極的に措置すべきだと考えますが、いかがですか。またイージス・アーシュアの2機導入を決定、さらに超射程の賛同ミサイルの配備導入は自衛隊として初めてのもので、敵基地攻撃をいたしたものではないとの説明ですが、いかがですか。さらに日本上空の弾道ミサイル通過、EEZ への着弾の事実を踏まえ、領海内へ着弾した場合や、武力攻撃切迫事態に認定すべきではありませんか。併せて伺います。日本着弾に備え、国民の避難訓練、避難場所の準備などはどうお考えですか。また韓国には約3万8000人の邦人が滞在し、年間200万人の旅行者が訪れています。こうした皆さんの保護、拉致被害者の救出、武装難民対策、感染症対策など、課題は山積です。これらについていかにお考えですか。中国は昨年の共産党大会で、習近平総書記の権威が確立、国内の勢力構図が固まり、それを受けたか、中国の対日本への対応に変化の兆しが見えてきたように思われます。昨年11月の日中首脳会談でも、日中国交正常化45周年、日中平和友好条約締結40周年への対応、また北朝鮮問題への連携が話し合われ、さらに一帯一路を含め経済協力の強化も話題に上がったとされています。ただ中国はその後も尖閣諸島東シナ海について、核心的利益として領海侵犯を常態化するなど、日本や東南アジアを牽制、一筋縄ではいかない態度を取っています。経済関係についても、東アジアを中心にその影響力の拡大に引き続き注力しており、日本との関係は微妙です。日中関係は改善の兆しはあるものの、経済防衛等の面ではまだまだ距離があると私は率直に思いますけれども、総理、いかにお考えですか。中国とは長らく戦略的互恵関係と言ってきましたが、その成果はどうですか。このままこの方針を貫くのか、日本として別の戦略を立てるのか、総理の見解を伺います。労働人口が減少し、少子高齢化が進む中、労働者の自由な移動を可能とし、個々人の能力を最大限に発揮して、労働生産を高めることは、今の我が国にとって喫緊の課題です。今回の働き方改革におけるいわゆる高度プロフェッショナル制度、同一労働同一賃金は、こうした課題解決に資するので、方向性には賛成です。一方で、無制限な労働を強いられる、労働者の身分が著しく不安定になる、正社員の賃金の引き下げにつながるなど、反対意見もありますが、現状を打破し、活力を取り戻すためには、マイナス面を抑えつつ、多様な働き方を推進していくことが必須です。総理のご所見を伺います。さらに日本の労働慣行である終身雇用、年功賃金などの見直しも必要だとの指摘されていますが、いかがですか。我が党はすでに独自に、高プロ制度について、政府案よりさらに対象を拡大する法案や、労働者の生産性の高い分野への移動を円滑化するための解雇ルール明確化法案を提案しています。両法案につき、ご意見があれば伺います。人生100年時代を見据えて、まず高齢者の定義を実態に合わせる。日本老年学会などは、高齢者は75歳以上、65から70歳は準高齢者にして、社会を支える側に回ってもらうことを提案しています。私は検討に値すると考えます。実際に高齢者の就労率が高い地域ほど医療費が少なく、平均寿命も高いという調査結果が出ています。今や我が国は人手不足経済に突入。意欲と能力ある高齢者の活用も
課題になっていますけれども、その実現には高齢者にふさわしい仕事、柔軟な働き方、雇用環境、さらにそれを支える年金などの仕組みが整わなければなりません。しかし現状は不十分です。働き方改革や一億総活躍社会が叫ばれる中、幅広い高齢者活用のシステムを早急に整備、世界にモデルを示すべきだと思いますが、総理、いかにお考えですか。全世代型社会保障を構築するため、子育て世代や子どもたちに対する保障を充実させる2兆円の経済政策パッケージの方向性については、一定の評価をいたします。しかし、財源を消費増税で求めることには賛成できません。我が党は 10% への消費増税には、本格的な景気回復、身を切る改革の実行と、いくつかの要件が満たされない限り、凍結すべきだと主張してきました。今回の財源は、本来社会保障にかかる借金の返済に充てられるものでした。この財源を振り返ることは、いわば借金返済を先延ばしし、国債を増発することと同じです。総理は少子高齢化という最大の課題を克服するため、我が国の経済社会システムの大改革に挑戦すると宣言されているその挑戦が、付け替えと負担の付け回しでは説得力がありません。身を切る改革と徹底した行財政改革を不断に行い、そこに財源を求めるという姿勢こそが、今の時代に必須だと私は思いますが、総理の認識をお聞かせください。来年度予算案の規模は 97.7 兆円と、6年連続で過去最大となりました。安倍政権では予算は膨張の一途で、好景気による果実を毎年食い潰している感がします。毎年の小手先の歳出削減でなく、身を切る改革、徹底した行財政改革による歳出削減の本格的な努力が必要です。また、当初予算を厳しいシーリングで抑制しても、補正予算で骨抜きになることが常態化し、公共事業や補助金など、定型的な予算が毎回堂々と補正に計上されています。当然に2020年のプライマリーバランス黒字化の目標の達成は困難で、数字を変えながら目標は先へ先へと伸びています。それを繰り返しては国際的信用は低下するばかりではないでしょうか。総理、いかがですか。これを抜本的に打開するには、我が党が主張するごとく、思い切って国と地方の役割を見直し、小さな政府を目指す維新改革、グレートリセットを断行すべきです。それができるのは、安定した基盤を持つ政権のみです。その意味で、安倍政権の今後に期待し、我が党も引き続き維新改革に邁進、財政再建にも真剣に取り組んでいくことを約束して、私の代表質問を終わります。ご清聴ありがとうございました。内閣総理大臣、安倍晋三君。片山虎之助議員にお答えいたします。5年を超えた政権の今後についてお尋ねがありました。総選挙からまだ3ヶ月しか経っておりませんが、まずはこの通常国会において、総選挙で国民の皆様にお約束した政策を一つ一つ実行に移すことが私の責任であると考えております。その先のことは現時点では全く考えておりません。少子高齢化、北朝鮮の脅威、国難とも呼ぶべき課題に真正面から立ち向かい、我が国の未来を切り裂くため、昨年の総選挙で国民の皆様からいただいた大きな負託、その責任の重さを胸に刻み、一心不乱に取り組んでいく決意であります。国会改革についてお尋ねがありました。日程闘争やパフォーマンスにエネルギーを割くのではなく、政策論議こそが肝心であるという片山議員の意見に全く同感であります。この国会においても、日本維新の会の皆さんと建設的な政策論議を行わせていただきたいと思います。
具体的な国会改革のあり方については国会がお決めになることであり、各党各会派においてしっかりと議論を行っていただくよう期待しております。身を切るような改革についてお尋ねがありました。我々政治家は政策を実践するため真摯に努力を続け、国民の負託に応えていかなければなりません。国民の皆さんにさまざまなご負担を求める以上、我々政治家も常に自らを顧みる必要があることは当然です。日本維新の会がそうした観点から具体的な行動に取り組んでおられることについては敬意を表したいと思います。その上で申し上げるとすれば、政治に要する資料の問題は議会政治や議員活動のあり方、すなわち民主主義の根幹に関わる重要な課題であることから、国会において国民の代表たる国会議員が真摯な議論を通じて合意を得る努力を重ねていかなければならない問題であると考えております。大阪都構想についてお尋ねがありました。大阪都構想については大阪府と大阪市において大都市地域特別区設置法に基づく特別区設置協議会が設置され、構想実現に向け協議が行われているものと承知しております。政府としてもこれまで指定都市と都道府県との間の二重行政の解消や住民自治の拡充を目的として、都道府県から指定都市への権限移譲や指定都市都道府県調整会議総合区制度の創設等を進めてまいりました。いずれも大都市制度改革の選択肢を地方に示すものであり、地方自治は住民の意思と責任に基づき行われるべきとの理念のもと、その選択は地域の実情に応じそれぞれの地域が判断すべきものと考えます。憲法改正についてお尋ねがありました。憲法はこの国の形、理想の姿を示すものです。私たちは時代の節目にあって、まさにどのような国づくりを進めていくのかという議論を深めるべき時に来ていると思います。御党が憲法改正に熱意を持って取り組まれ、具体的な提案を行われていることに対して改めて敬意を表するところでありますが、国会の憲法審査会において議論される憲法改正の内容について内閣総理大臣としてこの場でお答えすることは差し控えさせていただきたいと思います。今後御党をはじめ各党による建設的な議論が憲法審査会において行われ、国会における議論が深まる中で与党野党にかかわらず幅広い合意が形成され、国民的な理解も深まっていくことを期待しております。憲法に関し国民が直接主権を行使する機会がなかったとのご認識についてお尋ねがありました。憲法はこの国の形、理想の姿を示すものであり、最終的にそれを決めるのは国民の皆様です。自由民主党は憲法改正を立党以来の党是としてきました。これまで一度も憲法改正を国民に問うことができずに現在に至っていることは自民党総裁として誠に残念なことです。昨年5月に私が一石を投じる発言を行ったのも、こうした状況の中で議論を活性化したかったからであります。今後、国会の憲法審査会において、各党による建設的な議論が行われ、国民的な理解が深まっていくことを期待しています。教育の無償化についてお尋ねがありました。日本維新の会が憲法改正について、具体的な考え方を示し、各論に踏み込んで真摯に議論されていることに、まずもって敬意を表します。私は今内閣総理大臣として答弁しており、御党の改憲案についてこの場でお答えすることは差し控えさせていただきます。今後御党も含めて各党が憲法の具体的な案を国会に持ち寄り、憲法審査会において議論を深め前に進めていくことを期待しています。その上で申し上げると、高等教育は国民の知の基盤であり、イノベーションを創出、国の競争力を高める原動力でもあります。今後、連携、統合等の推進を含めた大学改革、アクセスの機会均等、教育研究の質の向上を一体的に推進し、高等教育の充実を図る必要があると考えています。昨年取りまとめた新しい経済政策パッケージでは、消費税の使い道を見直すこととし、所得が低い家庭の子どもたち、真に必要な子どもたちに限った高等教育無償化を行うこととしました。高等教育無償化に向けた
詳細な制度設計については夏までに結論を出してまいります。こうした人づくり革命を断行し、子どもたちの誰もが夢に向かって頑張ることができる、そのことが当たり前となる社会を作ってまいります。憲法改正のスケジュール感についてお尋ねがありました。今でもなく、憲法改正は国会が発議し、最終的には国民投票により、国民の皆様が決めるものであります。憲法改正の発議の時期等についても、国会における各党のご理論や国民的な議論の深まりの中で決まっていくものと考えております。韓国との関係についてお尋ねがありました。平昌五輪の成功に向けて、最近南北間で対話が行われていることは評価しますが、その間も北朝鮮は核・ミサイル開発を継続しています。北朝鮮とは対話のための対話では意味がありません。北朝鮮に完全、検証可能かつ不可逆的な方法で核・ミサイル開発を放置させるべく、圧力を最大限まで高めていく必要があります。慰安婦問題をめぐる日韓合意は、日韓両国がさまざまな分野で協力を進め、未来志向の日韓関係を構築していく上で、欠くべからざる基盤です。韓国側が一方的にさらなる措置を求めることは全く受け入れられません。日韓合意は国と国との約束であり、政権が変わっても約束を守ることは国際的、かつ普遍的に認められた原則です。日本側は約束したことをすべて誠意を持ってすでに実行しています。韓国側にも引き続き約束を実行するよう強く働きかけてまいります。諸般の事情が許せば、平昌五輪の開会式に出席をし、ムン・ジェイン大統領と会談を行って、慰安婦問題のに関する日韓合意について、日本政府としての立場を直接明確に伝え、韓国側も約束を誠実に履行していくよう強く働きかけてまいります。北朝鮮問題についても、北朝鮮に政策を変更させ、核・ミサイル計画を放置させるため、あらゆる方法で圧力を最大限まで高めていくとの方針から、ぶれてはならないことを直接伝え、日米間でしっかりと連携していく必要性を改めて確認してまいります。地位に基づかない非分や慰安婦像への対処についてお尋ねがありました。ご指摘のような動きは、我が国政府の立場と相容れない、極めて遺憾なことと受け止めています。我が国としては、事実の歪曲や、日本に対する言われなき主張に対しては正面から反論し、正しい事実を力強く訴えてまいります。北朝鮮問題のミサイルに関連した措置についてお尋ねがありました。北朝鮮の核・ミサイル開発はこれまでにない、重大かつ差し迫った脅威です。我が国に対する脅威から国民の命と平和な暮らしを守り抜くため、しっかり備えをしていくことは私たちの大きな責任であります。このような観点から、今般、イージス・アショアおよびスタンド・オフ・ミサイルの導入を決定したところです。さらに、年末に向けて、防衛計画の対抗の見直しを進めてまいります。専守防衛は当然の大前提としながら、従来の延長線上ではなく、国民を守るために真に必要な防衛力のあるべき姿を見定めていく考えです。イージス・アショアおよびスタンド・オフ・ミサイルといわゆる敵基地攻撃についてお尋ねがありました。イージス・アショアは弾道ミサイルの脅威から我が国全土を24時間365日、切れ目なく防護する能力を抜本的に向上させるものです。スタンド・オフ・ミサイルは、我が国防衛に当たる自衛隊機が、相手の脅威の圏外から対処できるようにすることで、隊員の安全を確保しつつ、我が国を有効に防衛するために導入するものです。いずれの装備も、専守防衛のもと、国民の生命財産、我が国の領土、領海、領空を守り抜くため、自衛隊の装備の質的向上を図るものです。いわゆる敵基地攻撃については、日米の役割分担の中で、米国の打撃力に依存しており、政府としては今後とも日米間の基本的な役割分担を変更することは考えていません。
弾道ミサイルが我が国領海内に着弾した場合の対処についてお尋ねがありました。一般論として弾道ミサイルが我が国の領土、領海に飛来する恐れがある場合には、自衛隊法に基づき、弾道ミサイルの破壊措置を講じることとなります。北朝鮮の今後の挑発行為を予断してお答えすることは差し控えますが、日米の緊密な連携のもと、高度の警戒体制を維持し、いかなる事態にあっても国民の命と平和な暮らしを守り抜いてまいります。ミサイルの我が国への着弾に備え、国民の避難、在韓邦人等の保護、拉致被害者の救出や武装難民対策などについてお尋ねがありました。国民の命と平和な暮らしを守るため、いかなる事態に対応できるよう、さまざまな準備を行うことは国の責務です。政府としては、弾道ミサイルを想定した避難訓練の実施、避難場所の指定の促進に取り組むとともに、朝鮮半島において在留邦人や旅行者の保護や退避が必要になった場合など、平素からさまざまな状況を想定し、必要な準備、検討を行っています。あらゆる事態において、拉致被害者の安全を確保することは極めて重要であり、半島有事の際は透明異なる米国との協力が特に重要です。政府としては、これまでも米国に対し、拉致被害者に関する情報提供をしてきており、拉致被害者の安全が脅かされるような事態に至った場合に、拉致被害者の安全確保のため、協力を米国政府に対して依頼しているところです。また、我が国に避難民が流入するような場合の対応については、避難民の保護に続いて、上陸手続き、収容施設の設置や設置及び運営、我が国が庇護すべきものに当たるか否かのスクリーニング検疫といった一連の対応を想定しています。これらの対応を適切に行うべく、引き続き関係機関による緊密な連携を図ってまいります。いかなる事態にあっても、我が国の平和と安全の確保、国民の安全、安心の確保に万全を期していく考えです。日中関係についてお尋ねがありました。日本と中国は、北朝鮮問題をはじめ、アジアの平和と繁栄に大きな責任を共有しています。経済的には中国の平和的発展は日本にとってチャンスです。一帯一路を含め、中国が地域の平和と繁栄に貢献していくよう、さまざまなレベルの対話を通じて働きかけていきます。同時に、日本の領土、領海、領空は断固として守り抜くとの安倍内閣の決意に揺るぎはありません。その決意のもと、尖閣諸島をめぐる状況については、自然かつ冷静に対処していきます。本年は、日中平和友好条約締結40周年であり、日中関係が大きく改善したと、両国の国民が認識できるような1年にしたいと考えています。引き続き、戦略的互恵関係の考えのもと、対極的な観点からあらゆる分野で協力と交流を推し進めてまいります。そのためにも、早期に日中韓サミットを開催して、李克強首相を日本にお迎えし、その後、私が適切な時期に訪中し、その後には、習近平主席に訪日していただきたい。このようなハイレベルの往来を重ねる中で、日中関係を新たな段階へと押し上げていきたいと考えております。働き方改革についてお尋ねがありました。安倍政権は高齢者も若者も女性も男性も、障害や難病のある方も誰もが活躍できる、一億総活躍社会の実現に取り組んでおり、その最大のチャレンジが働き方改革です。働き方改革は社会政策にとどまるものではありません。成長戦略そのものであります。いわゆる終身雇用などを含め、我が国企業の人事、雇用慣行には人を大切にするという優れた点があります。そうした点を失うことなく、さまざまな事情を抱える皆さんが意欲を持って働くことができ、誰もがその能力を発揮できるよう、柔軟な労働制度の選択を可能とする改革を進めます。さらに、長年議論だけが繰り返されてきた同一労働同一賃金、いよいよ実践の時が来ました。雇用形態による不合理な待遇差を禁止し、非正規という言葉をこの国から一掃して
まいります。安倍政権としてこれらの内容を含む働き方改革関連法案を早期に提出します。新しい時代を切り開く働き方改革に向け活発なご議論をいただければと考えております。高齢化対策についてお尋ねがありました。ご指摘のように人生100年時代を見据え意欲と能力がある高齢者の方々に活躍していただける環境を整えることは重要であります。安倍内閣としても高齢者の方々の働き方改革を推進するため年齢に関わりなく働き続けることができる企業などに対する支援の充実を行うことなど一億総括社会の実現に向けた施策を進めています。高齢者の方々が年齢に関わりなく生涯現役で活躍できる社会の実現に取り組んでまいります。経済政策パッケージの財源についてお尋ねがありました。安倍内閣では経済再生なくして財政健全化なしとの基本方針のもと、これまでアベノミクスを進めることで財政健全化に大きな道筋をつけてきました。国地方を合わせた税収は約24兆円増加し、新規国債発行額は約11兆円減っています。また例えば社会保障関連費の伸びを4年連続で実質5000億円以上に抑制するなど歳出削減努力を続けてきたところであり、今後とも徹底的な重点化、効率化など歳出削減努力に取り組んでまいります。行政改革についてもこれまでも行政事情レビューなどの取り組みを不断に進めてきたところであり、引き続き行政改革に取り組んでいきます。他方、急速に進む少子高齢化という国難に立ち向かうべく人生100年時代を見据え人づくり革命を断行しなければなりません。大きな改革には大きな財源が必要になります。財源の目当てがないままでは改革の中身それ自体が小さくなる恐れがあります。このため今回消費税の使い道を見直すこととし、子育て安心プランの前倒しによる保育の受け皿確保や保育士や介護職員のさらなる処遇改善、幼児教育の無償化、真に必要な子どもたちの高等教育無償化など人への投資を拡充することにより、合わせて社会保障の安定化にもバランスよく充当することで財政健全化も確実に実践してまいります。財政健全化についてお尋ねがありました。繰り返しになりますが、安倍内閣では経済再生なくして財政健全化なしとの基本方針のもと、これまでアベノミクスを進めることで財政健全化に大きな道筋をつけてきました。その結果、2015年度のプライマリーバランス赤字半減目標を達成しています。また行政改革の取り組みも不断に進めてきたところであり、補正予算についても緊要性の高い支出を計上するなど重点化効率化を図っております。今般人づくり革命を力強く進めていくため、消費税率引き上げ分の使い道を見直し、子育て世代、子どもたちに大胆に投資するとともに、社会保障の安定化にもバランスよく充当することとしました。これにより、プライマリーバランスの黒字化の達成時期に影響が出ることから、2020年度のプライマリーバランスの黒字化は困難となります。ただし、日本への国際的な信任を確保し、社会保障を次世代に引き渡していく責任を果たすため、財政健全化の旗は決して下ろさず、プライマリーバランスの黒字化を目指すという目標自体はしっかりと堅持してまいります。この目標の達成に向け、これまでの経済財政一体改革の取り組みを精査した上で、この夏までにプライマリーバランス黒字化の達成時期と裏付けとなる具体的かつ実効性のある計画をお示ししてまいります。